行くぞ翼。怪我をしていても容赦はしない。俺は負けないよ松山君。みんなキャプテンもフォローだ。俺たちも翼に頼るだけじゃない。南葛のチーム力見せてやろうぜ。ハキ君センターラインを越えて攻め込む。翼君ここは抜かせません。敵陣へ攻め込みます。チャンスが決まった。南葛ここでスローインを得ました。パスを出します。チャージが決まった。敵陣へ攻め込みます。木杉君横にかわして突破。これはタッチを割ります。スローインからの再開です。横をすり抜けた。岩見君このパス。中盤を制する者が激しい試合を制する。中盤は支配させない。ここはパスに切り替えた。松山君ボールを奪うことができません。敵陣へ攻め込みます。あーとドリブルを見送る。チャージが決まった。小田君パスを回す。チャージが決まった。小田君ここは勝負を避けた。敵陣へ攻め込みます。ここは抜かせません。松山君荒しのようなドリブル。小田君素早く横にかわす。あーとドリブルを見送る。松山君ボールを奪うことができません。このタックルは不発に終わります。本田君素早く横にかわす。伊沢君素早くつなぎます。ここは抜かせません。近藤君激しいタックル。パスを出します。翼君ここで奪った。いけ得意のヒールに振り抜いた。シュート。さあここから小田君素早く横にかわす。岩見君タックルを決めた。翼君このヒールリフトだ。おっと攻守交代だ。このパスをトラップ。佐野君ここから打ってきた。パントキックで大きく蹴り出した。パスを受けた。翼君激しいタックル。ここからチャンスを作れるか。松田君ここで止めた。ここはパスを出した。松山君勇ましい突破だ。石崎君激しいタックル。松山君パスを出します。翼君ワンタッチで送る。前半もすでに15分が経過しました。ここからさらに白熱した展開が期待されます。小田君スライディングでカット。山室君ボールを狙いを届かない。敵陣へ攻め込みます。ボールダッシュ成功。木杉君ここは勝負をかけた。チャージが決まった。本田君パスを回す。チャージが決まった。木杉君シュート。加藤君ゴールを守った。パントキックどこまで運べるか。チャンスが決まった。木杉君ここはパスに切り替えた。長野君ここでパスカット。松山君荒しのようなドリブル。岩見君激しいタックル。松山君ここで止めた。チャンスが決まった。ドリブルと見せかけてパス。それよ。翼君得意のヒールリフトで抜いた。体ごとぶつかっていった。みんな上がれ。なだれ作戦だ。なだれ攻撃だ。おっと蔵の中全員が前線に上がる。ここでパスカット。かわして振り取った。止められない。横をすり抜けた。若松君素早く横にかわす。長野君激しいタックル。
松山君、ここは抜かせません。それ中川君、横にかわして突破。よし荒鷲のようなドリブル。もらったぜかわして俺が必ず奪い取る。キープ力では負けんぞ翼。雪国で磨いてきたこれが俺の力だ。決まった。よしキャプテやられた。あれは波の木。俺たちキャプテンのロング大空翼のあのシュートは松山君、いけ。杉君、パスを出します。翼君、シュートだ。近藤君、ここはクリアだ。体ごとぶつかっていった。お箱のヒールリフトだ。パスを回す。小田君、素早く横にかわす。パスを出します。中里君、このパスをカットします。ここは抜かせません。体ごとぶつかっていった。松田君、センターラインを越えてトライブル。かわして振り切った。高杉君、ワンタッチで送る。ドリブルと見せかけてパス。本田君、ボールを狙うも届かない。あとドリブルを見送る。体ごとぶつかっていった。本田君、激しいタックル。横をすり抜けた。野田君、タックルを決めた。ここは勝負を避けた。横をすり抜けた。パスが決まった。本田君、素早く横にかわす。松山君、荒鷲のようなドリブル。小田君、横にかわして突破。石崎君、タックルを決めた。大きくクリア。木杉君、ここは勝負を避けた。素早く横にかわす。そらここで早くも試合前半が終了。前半南葛。よしみんな、翼まだ。はい、俺は負けんぞ。みんなの信頼に応えると。翼は翼の分も。さあみんな、今日勝たなきゃ。だから今日もちろんだっつ。俺たちも。力を温存するな。俺たちは前人未到の全国制覇 V3 は俺たちの手で成し遂げるんだ。翼のワンマンチームと言われてきた南葛。しかし翼が怪我でいつものプレーができなくても、そして翼もキャプテンとしてわしは言えるぞ。昨年まで2度日本ベンチのわしは。みんな後半。よし行くぞ。後半も頑張れ。暑さに弱でも見るがいい。松山以外練習量ではどこに。わしはみんなを支え。どんなに大変な怪我をし、私にはこれ以上。富良野中でも今日まで頑張ってきた。火花散る両チーム。みんなこっちも。攻める時も11ぜ。負けんぞ翼。俺は負けないぞ。キックオフで後半スタート。ここは抜かせません。おっと、こ
攻守交代だ。翼くんタックルを決めた。チャージが決まった。横をすり抜けた。小田くんパスを出します。ドリブルと見せかけてパス。近藤くんここは抜かせません。松山くん勇ましい突破だ。ここはパスを出した。チャージが決まった。小田くん横にかわして突破。ここでパスカット。翼くんここは抜かせません。得意のヒールリフトで抜いた。翼くんセンターラインを越えて攻め込む。お箱のヒールリフトだ。翼くんヒートアップシュートを放った。これは反応しているぞ。加藤くんゴールを守った。パントキックどこまで運べるか。松山くん荒脇のようなドリブル。パスを出す。翼くん得意のヒールリフトで抜いた。佐世くんここは抜かせません。小田くんここはパスを出した。チャージが決まった。松田くんここで奪った。それ松山くんセンターラインを越えて攻め込む。パスを回す。翼くん得意のヒールリフトで抜いた。佐世くんここで止めた。松山くんここはパスを出した。岩見くん激しいタックル。ここはパスを出した。松山くん勇ましい突破だ。小田くん素早く横にかわす。シュートを放った。キャプテンばかりに頼っちゃダメだ。俺たちだけで得点するんだ。どこまで運べるか。南葛ここからカウンターを仕掛ける。来すぎ。ここはパスを出した。体ごとぶつかっていった。倉野これはチーム全員で相手ゴールを目指すなだれ攻撃だ。俺が翼に勝てば流れが富良野に来る。松山君に勝って南葛ペースにするんだ。ここで止めた。いけ。小田君横にかわして突破。体ごとぶつかっていった。高谷君ここはパスに切り替えた。中川君素早く横にかわす。敵陣を切り裂く。石崎君激しいタックル。ドリブルでボールを運ぶ。中川パスを回す。松山君パスのごとく強烈なシュート。ゴールは奪わせません。後半15分が経過しました。ここからラストスパートをかけてくるか。パントキックで大きく蹴り出した。石井君ここは勝負を避けた。翼君ゴールを狙う。加藤君ボールはまだ生きている。翼君激しいタックル。豪快にシュート。加藤君ゴール正面でこのシュートを迎え飛んだ。かわして振り切った。パスを出します。横をすり抜けた。パスを回す。中杉君ここは抜かせません。ドリブルと見せかけてパス。杉君ここは勝負を避けた。得意のヒールリフトで抜いた。体ごとぶつかっていった。かわして振り切った。激しいタックル。ここでチャンスを潰します。小田君横にかわして突破。敵陣へ攻め込みます。岩見君激しいタックル。木杉君ここは勝負を避けた。松山君ここで止めた。飯沢君ボールダッシュ成功。横にかわして突破。ドリブルと見せかけてパス。近藤君ボールダッシュ成功。翼これが最後だ。松山君俺は負けん。勝負だ。チーム全員で相手ゴールを目指すなだれ攻撃だ。高杉君ここは抜かせません。翼君得意のヒールリフトで抜いた。近藤君激しいタックル。キャプテンを信じろ。ゴール前へ行くぞ。
翼だけに頼るな。俺たちが助けるんだ。鋭いスライディング。松田君素早く横に飛んで、これで決める。豪快なスローだ。あーっとこれを弾いた。高杉君こぼれの大きい体ごとぶつかっていった。山室君クロスに合わせに行く。パントキックどこまで運べるか。岸辺君ロングパスを受けます。翼君得意のヒールリフトで抜いた。お箱のヒールリフトだ。翼君ここからチャンスをつかめるか。ライブシュート。ボールにから落ちて反応。加藤君ボールはまだ生きている。こぼれ球をものにして翼君シュートだ。奪い返した。これまだ試合は終わってない。木杉武、試合が再開されたら。何を言ってるんだ翼。そうだよ。翼にパスを出せよ。翼は最後までキャプ石崎頼むぜ。石崎君中学を卒業した。でも俺今日この試合でだって。ありがとう。俺はここでコーナーキック。滝君ショートコーナーできた。なおかつこの滝選手が功を奏するか。パントキックで大きく蹴り出した小田君。松山キャプテンロングパスを受けます。さあ試合も残りわずか。最後まで熱い展開も期待したいところです。ここは勝負を避けた小田君。俺のドライブシュート。大空へ羽ばたけ。フェニックスが飛んだ。これは一旦はゴールポストに当たっ不死鳥。おい今のシュート。翼松山君大丈夫だったか。ありがとう。礼には及ばん。俺としたって追いつかれちまったか。なら同点。そうだよ。ああチームメイトを信頼し翼。そうだよ翼。みんなよし。そうはいくか。素早く横にパス。ここは抜かせません。杉君ここはパスに切り替えた。スライディングで止めた。松田君パスを出します。松山君ここはパスを出した。小田君横に転がってきた。ボールダッシュ成功。小田君ロン。ここで試合終了の笛だ。南葛対富良野。さあ翼。いいぞ。あとは俺たちに任って言っても信じてるぜ。みんな。つまり今はだからみんな。はい絶対勝つ。この PK を取っ
責任重大な一番手として登場です。これはどうだ滝君、このシュートやったぞ。重要な一番手を担います。防いだ。この場面でリードを広げることができるか。これはどうか。鮮やかにゴールを決めやった。ここを冷静に決めて追いつくことができるか。決まった。ここを決めればさらにリードを広げられます。さあどうだ。狙いすましたシュートでゴールやったぜ。ここを冷静に決めて追いつくことができるか。防いだ。ここで決めることができれば勝利が決定します。ゴールを守った。崖っぷちの場面で登場。なんとか食らいつけるか。鮮やかにゴールを決めました。見たか。5番手の大役を担いペナルティースポットへと向かいます。鮮やかに。俺は世界一のサッカー選手になるんだ。激闘ついに決着。王者南葛が PK 戦を制。いよいよいいよ。どうした翼。勝者が倒れちゃしょうがないぜ。松山君。しかし翼、お前という男はその象徴がゴールポストに跳ね返っても。ありがとう。さあ立てみんな。今まで応援してくれたスタンドのみんなに最後の挨拶だ。みんな応援団のみんな、ありがとうございました。ありがとうございました。
よくやったぞフラノ。敗れてもお前たちのチームワークは日本一だぞ。健闘むなしく敗れ去ったフラノの選手が、しかしここまで本当に松山光、敗れたとはいえ立派な男だ。俺たちのサッカーは終わった。マネージャー、せっかく鉢巻き作ってくれたのに、これは鉢巻きの端っこにどうしたんです？あ、キャプテン。監督、マネージャーは？マネージャーならついさっきお母さんが迎えに来て出て。マネージャー、今日これからお前たちずいぶん世話になっただ。おい松山、車はあの車か。藤沢。I love you よしこ。松山君、やっぱり咲いても。藤沢、どうやらどうして。お前が車で行った後、できるだけ。松山君。え？ちょっと待って。ああ、いいよ。ダメよ。だってこんなに。松山君はいつもはい。サンキュー。どうしたんだよ。だってなんだよ、サッカー場の前からタクシーを追いかけて、この傷だってその時は。おい、だって泣くなって。涙拭けないじゃん。松山君。元気で行ってこいよな。この鉢巻き。遅いなキャプテン。まさか空港までもなんだこの番号。はい、もしもし。監督。松山。すみません監督。お前これからサッカー協会の人に送ってもらいますので。よし。キャプテン。まあ諦めない。そういえばキャプテンはこれはほどほどにしておいてやれよ。まったく、明日の試合に出れなくなってもわしは知らんぞ。でも無理を絶対に勝って。本当に今日勝てたのは先生のおかげです。先生、そんなもの書いたんですか？ああ、まあな。先生、ここ必勝。俺は今日の試合勝ってヒューガ。しかし東方のヒューガ。ええ、でもヒューガ君、俺の日本での最大のライバル。そしてこれが先生。明日の決勝戦、無理だと言っても明日の朝スタジアムで治療するのも、今晩はわしの病院にと。はい。
決勝は予想通りな。しかし気がかりなのはヒュー。出たとしても大空翼に。はっきり言ってこの2年ヒューガの小学生の大会、しかし中学に進んでからは日本のサッカーのために俺は心底ね。ブラジルへ旅立つ。その翼のいなくなった日本を任すヒューガ。わし宛ての手紙。これは前略東邦学園監督。この度は尾根北爪監督、どうか日向小次郎を決勝戦で使ってやっ。己を鍛え直すために沖縄に来いとキャプテンとして大事な時期に無断でチームを離れた責任はしかしそれは自分を強くするため。どうか今度だけはサッカーに対する情熱ゆえの行動。監督。なんだ。これはみんなで話し合って出した東邦サッカー部そのつもりで聞いてください。明日の決勝、ヒューがキャプテンを試合に出してください。この意見が取り入れてもらえないのなら明日の決勝戦出場をボイコットします。キャプテン。ヒューガさん。監督、本当はこんな真似死んでもしたくねえ。でもキャプテン。土下座なんて。お願いします。どうか俺を試合に。キラ監督の指摘で俺は自分の甘さに気づいた。だから俺は沖縄へ行き、キラ監督の指導を俺を鍛え直してくれ。何が何でも。監督、僕たちからもお願いです。キャプテンは確かに無断でチームをでもそれは明日のために打倒南葛の。お願いします。キャプテンを出してあげてください。お前ら全員グラウンドに出ろ。ヒューガ、この東邦はお前がいなくても全国大会の決勝まで勝ち上がって。監督。その原動力となったのはフォワードの反町、ミッドフィルダーの澤田、ゴールキーパーの若島津だ。ヒューガ、もしこの3人からゴールを割ることができればお前を試合。そうだ。ただしこの3人がお前を試合に出させたいためにわしの目はいいな。それ。はいはい。準備はできたが。はい。笛を吹け。確かに監督の目はごまかせない。ヒューガさん、全力でいき。俺は試合に出る。このタイガーショットで翼を倒すんだ。これ何。
それでどうなんでしょう、翼は。確かに彼はまさにこれからの日本作だからこそです。聞くところによると、それに比べたら一度ぐらい負けても翼くんの、しかし翼くんのサッカーですから、今日の試合に出場、私は担当医として。はい、ですけど翼くんは、しかし。では出場翼がやるというなら、翼はそれなのに、それに怪我が悪化して翼は翼は。お母さん。あら、おはようございます。翼くんのあ、そう。私ならきっとそんなにひどい怪我なら。早苗ちゃん。みんなおはよう。翼くん。先生、早く今日の試合のためのテーピングをお願いします。寝てる間に包帯がほどけちゃった。翼。おはよう翼。あれ、みんな。翼、今日は俺たち最後の試合ぐらいみんなありがとう。もう少し。ここまで来たらもう細かいこと、みんな。はい。翼。だから南葛中学に入る。でも俺はこの南葛中に入り、みんな今日の最終試合。当たり前よ。公式戦負けなしでお前をブラジルへ。また優勝旗を静岡に持って帰ろう。よし、みんな聞け。今日の相手南葛は今までの相手よりは、しかし今のお前たち。はい。若島津、ドライブシュートの対策。はい。まずドライブシュートを止める方法を。ドライブシュートはゴールの上からなので、こちらはゴールラインまでしかしドライブシュートなので、昨日の夜キャプテンが打ったドライブシュートと同じくらいの威力とスピードのシュートをキャプテンに何本、その威力とスピードをこれで若島津な。はい。いいかみんな、今年こそ打倒南葛。さあ行こうぜみんな。日向東邦学園の勝利。試合前から大変な盛り上がりを見せています。全国中学生サッカー大会決勝、南葛対東邦の一戦。3年連続同一カードとなったこの決勝戦、過去2年は南葛が勝ち大会2連覇を達成しております。そして3度目の決戦となった今日、南葛が三度東邦を下し V3 を決めるのか、あるいは東邦が南葛を破り悲願の初優勝を成し遂げるのか。試合に先立ち両チームのスターティングメンバーが発表されています。白のユニフォームは静岡県代表南葛中。南葛キャプテン大空翼くんは怪我をして今日もグラウンドに立ちます。そして一方、黒のユニフォーム東京都代表の東邦学園はエースストライカー日向小次郎くんがついにファイナルマッチで初見参。今日の試合は日本の未来のエース大空翼くんと日向小次郎くん2人の対決であります。これからの前後半60分、名勝負の数々がこのフィールドで繰り広げられることでしょう。世紀の一戦のキックオフのホイッスルが間もなく鳴り響こうとしています。よくぞ出てきた翼。
お前がいなければ過去2年の雪辱を晴らし、そのために何が何でも止めるんだ。くらえ南葛、これが俺の。やはりヒューガ君は初っ端から来た。タイガーショットだ。早い。はあ、しまった。なんとボールがゴールポストに当たっヒューガ君のタイガース。南葛、ゴール前からどう展開していくか。南葛、この作戦指示が功を奏するか。翼たけし、ヒューガ君にパスは出させない。翼さん、今日は勝負です。翼君、パスを回す。小池君、激しいタックル。それセンターラインを越えて攻め込む。それ反町君、パスを出します。このタックルは不発に終わります。それいけ。それはっキツギはっ翼は俺たちで食い止めるぞ。キャプテンは攻撃に集中を。はっ中里、ボールを奪うことができません。止められない。ヒューガ君、もうこのタイガーショットだ。森崎君、ボールはまだ生きている。こぼれ球をものにした。ヒューガ君、これがタイガーショットだ。横っ飛びでスーパー反応。キーパー反応するも決まる。俺は世界一のストライカーになるんだ。来い翼、来いドライブシュート。澤田君、ここはもらった。もらったぞ。反町君、ジョキダのシュートを放った。森崎君、ゴール正面でこのシュートを迎え。おっと、これはコースが悪かった。
ゴールキックから再開です。翼くんロングパスを受けます。チャージが決まった。ボールダッシュ成功。それ小池くんここは抜かせません。横にかわして突破。横をすり抜けた。なんかこれは戦い方を変えてきたようです。日向くんシュート。ワンタッチで送る。中里くんからダイレクトでパス。川辺くんボールを狙うも届かない。滝くんセンターラインを越えて攻め込む。ここから打ってきた。なんかこの作戦指示が功を奏するか。それよっしゃ。チャージが決まった。高杉君パスを回す。チャージが決まった。これかわした。三沢君タックルも決めた。小池君ここで奪った。激しいタックル。小田君ここはクリアだ。ボールを狙うも届かない。ボールを奪った。チャージが決まった。翼君ゴールを狙う。防いだ。それ日向君パスを出します。横をすり抜けた。止められない。またごとぶつかっていった。あっという間に前半も15分が経過。ここから流れをつかむのはどちらのチームか。松木君ここからチャンスを作れるか。ドリブルで突破。小田君ここは抜かせません。大きくクリア。滝君このボールをコントロール。ボールを奪った。伊沢君ボールを蹴り出します。ドリブルでボールを運ぶ。ここは抜かせません。澤田君激しいタックル。東北ここでキャプテンにボールを託して勝利の一撃を狙うか。かわして振り切った。体ごとぶつかっていった。チャージが決まった。翼君得意のヒールリフトで抜いた。ここから打ってきた。外してしまった。ここでコーナーキック。なんかこれは戦い方を変えてきたようです。どちらが先に触れるか。長野君センタリングに合わせる。ここからどう持ち込むか。澤田君このパスをカットする。でチャージが決まった。シュートだ。あっとこれを弾いた。チャージが決まった。木杉君パスを回す。澤田君ここで止めた。タッ君パスを出します。木杉君シュートだ。高島君ここはシュートを避けた。チャージが決まった。木杉君シュートを放った。なんかここは戻りながらのディフェンス。体ごとぶつかっていった。松木君横にかわして突破。センターラインを越えて攻め込む。スライディングで止めた。杉君パスを出します。高島君ここは抜かせません。かわして振り切った。ドリブルでボールを運ぶ。高杉君激しいタックル。なんかここは全力のプレーで勝利をつかみ取りに来た。チャージが決まった。日向君ここからチャンスを作れるか。滝君ここはパスに切り替えた。チャージが決まった。滝君激しいタックル。ワンタッチで送る。スライディングで止めた。よっしゃ。体ごとぶつかっていった。高杉君ここはパスに切り替えた。翼君力を込めて決める。必ず止める。止めた。ドライブシ
シュート破れたり、あーとドライブ回転はまだ生きていた。若島津君ゴールごと押し込まれたり、左腕がまさかさっきのシュートのせいで。これはタッチを割ります。なおかつこの位置からのスローイン、体ごとぶつかっていった。翼くん、ここはパスに切り替えた。横をすり抜けた。杉くんシュートだ。パントキックで大きく蹴り出した。ボールがタッチを割りました。なおかつここでスローインを得ました。澤田君ここで奪った。チャージが決まった。高島君激しいタックル。ここはパスを出した。よし。宮城君激しいタックル。奪い返した。高島君パスを出します。澤田君横に。注目の決勝戦、翼くんと日向くんの熱い前半戦のおい翼、医務室だ。医務室に運ぶぞ。先生、当たり前だ。あれだけ無理を。でも先生、俺は翼先生、痛み止めの注射だと。痛み止めの注射というものは。先生、今翼、ブラジルへ行ってプロのサッカー選手になる。それに比べたらこんな試合で本当に夢なんです。たとえちっぽけに見えても南葛のみんなでこれは。翼、もし大会 V3 ができなかったロベルトにブラジルこの大会に勝つこと、それだけを目標に。分かった。そこしかし今度いいな。はい。おい翼、大丈夫？大丈夫。そうか、けどありがとう。南葛市に引っ越し、俺が東方中の石崎くん。なんだよ翼。さあ、俺たちの夢。よし。みんな前半はよく、後半もキャプテンのヒューガにボールは。監督も。若島津、試合の途中から様子が。すみません。何？若島津さん、そんな。でも大丈夫だ。それにたとえ右腕だから弱気になるな。普段は冷静な若島津が俺が試合に出ていない間に、いや俺が守りに参加するのを止めた。みんなよし行くぞ。みんな若島、後半は俺たち。はい。南葛、この作戦指示が功を奏するか。さあ注目の後半戦、翼くんゴールを狙う。防いだ。それパスを回す。ヒューガ君それ。小田君激しいタックル。それ。ドリブルと見せかけてパス。翼くんここは抜かせません。必殺のシュートできた。翼くん横に飛んだ。これはキャッチできない。さあボールを抑えた。チャージが決まった。今井くんここはクリアだ。
止められない。ヒューガ君センターラインを越えて攻め込む。タイガーショットだ。よそこで鋭く反応。これは会心のセーリング。パントキックで大きく蹴り出した。体とぶつかっていった。澤田君ここは抜かせません。東方ここでキャプテンにボールを託して勝利の一撃を狙うか。長いパスが通った。タッチ。ここは勝負を避けた。ボールがタッチを割りました。スローインでのリスタート。チャンスが決まった。パスを出します。翼澤田君中杉君ここで止めた。ボールも狙うも届かない。このパスをカットします。体ごとぶつかっていった。木杉君パスを出します。チャンスが決まった。ここでパスカット。伊沢君ここから打ってきた。若島津君ボールはまだ生きている。伊沢君ここは抜かせません。スライディングで止めた。ロングボールを送る。ヒューガ大丈夫か翼。倒れてたまるか。翼。さあ行こうみんな。みんな翼の闘志に負けるな。ああ行くぞ俺たちの夢に向かって。このパスをトラップ。翼君シュート。パントキックで大きく蹴り出した。素早くつなぎます。サス君ここは勝負をかけた。横をすり抜けた。体ごとぶつかっていった。ドリブルと見せかけてパス。カツ君シュートだ。防いだ。パントキックで大きく蹴り出した。ワンタッチで送る。翼君ここは抜かせません。体ごとぶつかっていった。かわして振り切った。木杉君シュート。パントキックで大きく蹴り出した。澤田君ロングパスを受けます。伊沢君ここから打ってきた。澤田君激しいタックル。なめるな。日向君ここはパスを出した。タツ君シュートを放った。高島君ボールを持った。スライディングで止めた。木杉君ここは勝負を避けた。翼君お箱のヒールリフトだ。高島君このスライディングが決まった。ヒューガさんどうだ。中杉君ここは抜かせません。ここはパスに切り替えた。このタックルは不発に終わります。木杉君ここからチャンスを作れるか。タツ君ここは勝負を避けた。素早くつなぎます。翼君シュートだ。弾きます。南葛まだ守備の体系が整っていません。かわして振り切った。反町君パスを回す。反町さん敵陣へ攻め込みます。かわした。澤田君狙いすましてシュート。さあボールと真っ向勝負。ゴールは奪わせません。パントキックどこまで運べるか。ヘッドでパスを送る。木杉君ボール脱出成功。ここは勝負を避けた。
高島君ボールを奪った。飯沢君激しいタックル。おっと攻守交代だ。反町君横にかわして突破。連続突破で見せる。高杉君タックルも決めた。大きくパス。木杉君素早くつなぎます。ロングボールを送る。おっと攻守交代だ。敵陣へ攻め込みます。柴田君横にかわして突破。日向君シュートまで持ち込めるか。パントキックどこまで運べるか。澤田君このパスをカットします。そうかいたか。日向君ゴール前に持ち込んだ。小田君ダイレクトでパスを出します。ここはパスを出した。チャージが決まった。ここは全力のプレーで勝利をつかみ取りに来た。おっとどうした翼君動きが鈍いぞ。翼試合も残りわずか。翼最後まで熱い展開を期待したいところです。翼君ここから打ってきた。貴重な勝ち越し点を挙げました。サッカーは俺の夢だ。ここだ。それ翼よ、こんなところで力尽きるのか。みんな俺は精一杯やったんだ。だからこの大会で優勝できなくても。お前は本当にここまでなのか翼。行くぞ翼、最後の勝負だ。日向君そうだ。翼君翼君ここはクリアだ。ここはパスを出した。長野君ここは勝負を避けた。松木君ボールを奪うことができません。木杉君このパスをカットします。ドリブルと見せかけてパス。木杉君ここはパスを出した。パスを出します。翼君パスを回す。木杉君ゴールを狙う。試合終了。南葛東邦3度目の挑戦も三度南葛。俺たちの夢が叶ったんだ。終わった。翼、日向君お前との最後のこの試合、結局一度も勝てな。いや試合後半決定的チャンス、そのまま南葛ゴールに打ち込んでいれば。翼、俺に打ってくれたおかげで俺はここまで悔いな。翼、確かにチームの勝利の前にやっぱり俺はキャプテン。できればごめん。早くブラジルへ行っちまえ。お前が日本にいて俺はお前を。日向君これでひとまず、翼、どうして俺今日分かった。お前が大きな目標を、俺はただお前にか。もし俺がもしかして翼、俺も必ずそして
翼。俺たちの夢は今度は翼ブラジルへ行って。みんなありがとう。翼。翼くん、マネージャー大丈夫？今までありがとう。翼くん。優勝旗授与。さあ今真紅の優勝旗が南葛中キャプテンの大空翼くんの手に渡りました。湧き起こる場内の声援をお聞きください。私の目に狂いはなく、3年前湾岸サッカーパークで戦った。そして彼らなら世界翼ヒューガを中心に君たちのこれからの舞台は新たな強豪がひしめく世界。